大体実況長の中森です。大体実況部英語科課長のポリタです。この動画をご覧の皆さん、グッドボタンおよびチャンネル登録よろしくお願いいたします。はい、森田先生、今回なんですけどね、共通テストの難易度、はいはいはい、どんなもんなのかなと、比較対象になるのがおそらくいわゆる日東コマ線レベル、さすがにマーチと比べると明らかマーチの方がやっぱり難しいかなとは思うんで、日東コマ線レベルの英語と比べて共通テストって、まあ、森田先生から見てどっちが対策しづらい、難しいっていうふうに感じるのかな。なるほど、武田塾チャンネル。まあそうですね、これレベルの感じ方は結構人にもよると思うんですけども、はい、いわゆるセンター試験とだったら、はい、まあ比べやすかったっていうのはやっぱりあると思うんですよね、はい、出題形式がやはりもう全然違うくなってしまいましたので、まあ、オール長文ですもんね。そうなんですよね、はい、なのでやっぱちょっと感じ方は人によって分かれてしまうかなという印象だと思いますね、はい、知識で言ったら、はい、ニットコマ線の方が難しいはずなんです。ほう、なるほどなるほど、はい、それはどこを切り取っても一応そうなってはいるはずなんですよね、はい、センター試験の頃にあった発音アクセント、はい、特にまあ日東コマ線だとアクセントを出すところが多いんですけども、はい、そしていわゆる文法語法問題の空所補充ですね、はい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 、で、まあ、文法と語彙を分けてるところも結構ありますし、うん、正常会話ですね、はい、この4つはもうほとんど、まあ、4つというかまあ3つですね、はい、は絶対もうほぼ出るんですよ、日東コマ線どこでも出題されるので、やはりここの知識がある人ですね、文法語法語彙正常会話のですね、はい、知識がある人はもうバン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 解けていけるっていうので、はい、早く解けるので、はい、なのでそういう知識がある人はこう日東コマ線の方が共通テストより優しく感じるかもしれないですね。要はネクスト一冊極めてる人だったら日東コマ線の方が楽っていう感じですかね。そうですそうです、はい、っていうのがあると思うんですけど、ただ、はい、やはり東大受験者とかでもセンター試験で落としてたところはどこかって言ったら、はい、発悪なんで、なるほどなるほど、なんでそういった意味で長文だと、まあ、確実に取れるので、はい、落としようがないので、なんでそういう人たちからすると日東コマ線の方が難しく感じるかなっていうのはありますね。なるほど。あとはまあ共通テストがどういうものだかわからないっていうのと、はい、実際出てきた時に慣れてないですね、うんうん、初見的になってて難しく感じてしまうっていうのはあるんじゃないかなと思いますね。長文で比較した場合はどうなんですか。長文で比較した場合もですね、はい、日東コマ線の方が難しいはずなんですよ。はずはずなんですよ、はい、まず共通テストはやはりこの B2 レベルにまで抑えられた、はい、まあある意味一種の人工的に作られた、はい、日本人のために作られた文であるので、はい、優しいはずなんですね、はい、そしてそれに対して二とコマ線っていうのは基本的には実際にある文を持ってくるので、はい、問答無用なところがあるわけですね、はい、でまあ中がいっぱいつく大学学部と中があんまりつかないところとか結構分かれるんですけど、はいはいはい、そういうところを比べてみてもやはりその B2 レベルをちょっと超えるような表現とか構文っていうのが出てくるんですよね、ちゃんと日東コマ線の問題見てると、うんうん、ただ今までやってきた解き方で慣れてる人はこう精読で解けていけるからっていうので、はい、日東コマ線の方が簡単に感じるって人はいると思いますね。なるほど。森田先生ならどっちが楽ですか。圧倒的に共通テストの方が楽です。それは長文だからですか。文章が簡単だからですね、はい、簡単に言うと。ただやっぱりスピード的には日東コマ線の方が早く解けるので、はいはいはい、もうやっぱこう知識でドドドドドドッと進んでいけるので、はい、やっぱり受けてる側も解けてる感できてる感っていうのが多分味わえると思うんですよね、日東コマ線の方が。でもこれ正直リーディングでちょっと功をつけがたいっていうか人によって変わるってことは、リスニング入る時点で圧倒的に共通テストがきつくなるってことなんですか。そうですね、リスニングを入れたらやっぱり難しく感じると思いますね、多くの人が。やっぱり2とコマ線でも正語が入るとことか、はい、イディオム問題が入るとこってあるので、はい、そこでさらにやっぱこうレベルが違ったように感じるとは思いますね、はい、まあ、駒沢とかは結構データ処理しなきゃいけなかったりとか、イディオム問題出たりとかですね、はい、長文がきつめの問題もあったりするので、はい、共通テストより難しく感じたりする人もいるかなと思いますね。日大だと整合があるところもあるので、なんでそういう形式によっては2と駒線の方が感じる難しいと感じる、でリスニングがある共通テストの方が難しく感じる、なるほど、っていうので分かれるかなと思いますね。はい、分かりました。ということで、まあ、まとめると、まずそのどっちが難しいっていうのは、まあ、対策の、まあ、多さとかで考えたら日東コマ線だけど、まあ、時間的な意味で共通テストがきついと。そうですね、はい、まあ、やっぱあと照らし合わせる問題とか、はい、やっぱスキャニングで持ってくる問題とか、はい、ああいうのが苦手な人は多いですからね。なるほど。まあ、あとはリスニング込みだったら明らかに共通テストがしんどくなると。そうだと思います、はい、分かりました。ぜひ参考にしてみてください。今回は以上です。武田塾公式アプリ、ズーム武田の Android 版がリリースされました。
アプリで勉強方法がわかります。詳細は概要欄から。